悲しみの向こう、片柳宏。6月18日、名脇役。自分の人生の中では自分が主役ですが、相手の人生の中では相手が主役。相手の人生の中でまで自分が主役になろうとすれば、ドラマは台無しになってしまいます。お互いがお互いの人生の中で相手を輝かせる名脇役になることができますように。